皆さんこんにちは。いつもご視聴ありがとうございます。他にも小さいのがこれ2回目の花なんですけど、ここなんかたくさんなってるんですよね。今年はなんと我が家のレモン豊作です。去年はねなんとゼロだったんです。なので今年こんなたくさんなって本当驚いてますね。我が家のレモンでもこんななるんですね。ここにいてもめっちゃいい匂いしてます。ちなみにレモン大好きです。で今日は小塩です。クラゲ、ついにクラゲが丘の方に入ってきましたね。さすが盆前。今日は小塩なんで魚があまりバンバン落ちてくるような量ではないと思います。甲殻類にかかってますね。でカニですけど GPS がちょっと壊れちゃってね。というかね GPS は大丈夫なんですけど魚探が壊れたんですよね。水深表示してくれないんですよね。 GPS の方は大丈夫なんですけど、おそらく振動子買い替えないといけないでしょうけど、一応自分でできるかどうかやってみようと思って早く降りてきました。楽しい映像がお届けできるよう今日も頑張りたいと思います。ちょっと振動子直します。1番目2番目は赤字だったんでおそらくカットになると思います。3番目です。ペラペラ、これはいらんか。せっかくいいもんがいたと思ったんですけど、これじゃダメやな。残念。こっち5本。反対側に落ちてくれてありないっす。1番目2番目もオカメちゃんすくっちゃって何も入ってませんでした。もう驚くぐらい。やっとまともな網があった感じですね。というかもう落ちすごい。海に来た感じ。これ微妙やけどギリギリかな。これもギリギリかな4番目もシャリ食わしちゃって赤字でした。砂地はこれがあるから怖いんですよね。でも道具が上がっただけ良かったです。もう上がらなくなったことも何回もあります。またシャリダメですね。今日はもう一番いい網があっただけ。なんか思ったんですよね。でもカニだったら嬉しい。おラッキー。おダメ。これだけ。カニがいたからよかったか。いやー今日は綱具合が難しい。潮が走ってないのもあるでしょうけど、ちなみに今日小塩です。いくらなんでもここまで重たくくるとは。なんとこ5番やってまともにいったの1番だけです。4番赤字。道具がまともにいかないんですよ。また砂。なんで砂絞ってもこれしょ
まりにも初めてすぎますね、こんなのは。プラツナ絞ってもこれでは、これ以上絞ってもでも道具多忙にな、本当に分からんですね。いやでも入っとんの入っとんの、最後できませんけど、ちょっとまたしても反対側に落ちてくれましたけど、よいしょ、ラッキー。もはやここまで重くくるとどうしていいかわからない状態。オキスこれだけ砂だらけだともう夜のも大変。重い重い。こんなちっこいお声には刺されるし、もう踏んだり蹴ったりやな。もう傘片付けるもめんどくさくて片付けませんでした。最後泥、もう分からんな。めちゃくちゃ絞ってあったんですけど、どっかに砂の塊があるんですかね。土場を変えるしかないんでしょうかね、今日はこれ。うわあ、でも違うか、残念だし。は見えてますけど拾えるのがいなさそう。もはやかなり振って気味の地面。ダメ。嬉しい、ありがとうございます。しかもでっけえ、マジで嬉しい。もう何でもいい、ありがとうございます。本当に助かります。はい、丸太がすごいですね。ありがとうございます。ありがとうございます。何回もなんかめっちゃ嬉しいっすね。完璧。これは感動しました。やった、本気で嬉しい。なんか起死回生な感じです。3つ、これは嬉しすぎた。こういう雨に分けたもんいたりするんですよね。葉も多いし、ただこっちがちょっと消えた感じですね。こっちが消えましたね、ほんと。これ拾えるか、いいかな。やっといい網が、今日2回目のいい網。これがこっちだったらさぞ素敵だったでしょう。よいしょ。今度はガスの入りが悪くなりましたね。これ2本入ったな。
ね。泥が少なくなりましたね。よいしょ。泥少なくなっただけでも泥で砂をまあ全然気づかなかった。嬉しい。入ってるし、悪い潮なりにボーナスタイムなんでしょうかね。一応なんやかんや入ってますね。年は少ない2ベまで。これはもう毎日おかず。でかいの来ましたね。これはでかい。嬉しすぎる。最近多いですね、アイゴ。起きたかに女でしかも気持ちでかい。最近多いですねこれ。おこぜほどきつくないですけど、やられたらかなり痛いです。おこぜがナンバーワンです。こういう潮でもやっぱりいい時間帯っていうのあるんですね。こんな小さい潮でも入ってる時ずーっと同じとこ通してるだけなんですけどね。網もね当たってくれとるし、冬にマンガンで刺されて生き残ってますね。本当ですね。毎日勉強ですね。本当何十年やっても毎日勉強です。ではこれでラストにしたいと思います。嬉しい。うわびっくり。今がボーナスタイムなのかな。本当に同じとこ往復してるだけなんですけどね。こっちは消えましたね。カニがいてくれたら嬉しかったんですけど、そんなに甘くはないですよね。でももう十分ですけど、まあでも十分なんですが、3枚なんてもうほんとボーナスです。今日は前半があんまりにも悪かったんでちょっと残業してますんで、帰ってちょっと撮影できないと思います。もうめちゃくちゃ急いで売りに行かないといけんぐらいの時間帯です。ですので今日はこれでおしまいとしたいと思います。お疲れ様でした。今日はちなみにめちゃくちゃ勉強になりましたね。帰ってちょっとこの潮がどんな潮だったのかちょっともう一度潮見を見て確認してみないといけません。毎日勉強です本当。では帰ります。皆さん今日もお疲れ様でした。まさかこんな潮があるとは驚きです。今まで多分経験ないと思いますけど、あるんでしょうけど覚えてないのでしょう。前半どうなるかと思いましたけど、本当になんとか漁になってよかったです。東京ブロンドいただきます。前ほど東京ホワイトでしたかね、飲んだら美味しかったですね。もうフルーティーさ全開でものすごいフルーティーでしたけど、これはどんなんでしょうか。色はかなり薄めですね。濃くない。いただきます。うまい。東京ホワイトほどフルーティーでないですけど、これもかなりフルーティーですね。でもこっちの方が薄いかも。前飲んだ東京
ホワイトだったと思うんですけど、あれはもうフルーティーすぎてもはやビールじゃなかったですからね。これはギリセーフビールです。暑い時に汗だくになった後に飲むのはこれはもう最適ですね。フルーティーさ控えめの苦さ控えめ。でももうちょっと苦い方が美味しいかな、夏は。でもかなり美味しいです、本当に。気に入りました。これまた買おう。西ピザができました。ありがとうございます。西明太ピザ。西貝を明太子と合わせてピザにしました。一応ね、これ我が家の定番なんですよね。西明太ピザってそのまんまの名前です。辛いの大好き。辛すぎの大好きなんで、タバスコ1本すぐなくなっちゃいます。最初にめちゃくちゃかけると、もうそれよりさらに刺激が欲しいになるので、最初はちょっとだけ。もう最後らへんはね、もう振りまくって食うんですけど。いただきます。熱い。もう生地はね、さすがにプロの結構倉敷の方にね、なんか優勝したような人のお店があったりするんですけど、食べに行きましたが、生地とかはさすがにプロの方がうまいですが、もう申し訳ないですが、素材で買っちゃってるんで、家の方がうまい。食べ終わって次待ってます。ちなみにビール終わったんで中パイってます。甘くて美味しい。では次です。はい、ありがとうございます。はい、次は貝柱バターです。貝柱バターです。塩をかけてください。はい、板谷貝の貝柱バターピザ。これは初めてやってみました。ミジポンママさんがどうやって切ろう。ミジポンママがちょっとやってみましょうということで。でもこれバターもかけた。これはでももうほぼ美味しいの確定でしょうね。塩は奄美塩でいってみたいと思います。長崎県のお塩です。ちょっとねコクがあってね、こっち食べようか、ちっちゃい方。ちょっとねコクがある塩ですね、この塩。なんというか油脂を感じるような塩であります。ちょっとバターの上にさらに油脂を足したみたいな感じでいただきます。これ絶対うまいでしょ。もうあっつ、うまい、めちゃんこうまいです。タバスコはこれはちょっとうちの定番の西明太ピザを超えてしまいました。これはめちゃくちゃうまい。これも有名店のピザを超えてしまいました。西明太ピザと貝柱バターピザ、貝柱バターピザの勝ちということで、今回もご視聴ありがとうございました。ちょっと来て、レジポンがやべえ、バイクにひかれとる。